こんにちは。こんにちは。どうも。お疲れ様です。お疲れです。またまたお忙しいところありがとうございます。何でしょう今日は。今日はですね、はい、ジャブスアルキビオの新作がもうババンと入ったので、毎シーズンね見ていただいてるんで、戸川さんにいち早くご紹介したいなと。ありがとうございます。はい。今日もしっかり入っていただいて、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。この辺は、ね、なんか見覚えがあるというか、はい、僕がむちゃくちゃ履いてるやつです。むちゃくちゃ履いてる。去年のね。去年のやつで、もう一発全部売れちゃったんですよ。おお。で、今追加発注入ってるかなぐらいの。あらゆる、はい、エコレザー。エコレザー。はい。去年履いていただいた時に、うん、収録中に気づけばよかったんですけどって言ってくれた嬉しい言葉があったじゃないですか。はいはいはい。覚えてますか。めちゃくちゃ暖かい。ああ、うん。そっちね、はい。これは本当に冬場バッチリだよね。そうですね。そんな雪国とか行かないけど、はいはいはい、寒いリゾートとか寒いところに住んでる人に履いてほしいぐらい本当暖かかった、うん、あ本当ですか、はい、でも美脚っていうね、うん、もちろん中綿なんかやってないです、うん、そうですね、はい、まあ、注目はこっちのラックなんですよ。お新作を揃えさせていただきました。はい、コーデュロイなわけに見えるじゃないですか。いやコーデュロイでしょあのコーデュロイ風のニットなんですよ。あニットなの。ニットなんです。また面白いことをやってくれたね。そうなんですよ。本当だ。コーデュロイとは思えないぐらい伸びる、はい、そうなんです。コーデュロイってやっぱ硬くて土臭いイメージがあるんですけども、うんうん、これニットなのでやっぱ上品に。そうね、今時のこうリラックスな服がこう全盛じゃない、はい、で一方でエレガントに見せたいっていう欲も今出てきたじゃん。そうですね。これはだからコーデュロイ風で動きやすさまで手に入れちゃってるわけ、はい、そうですね、はい、さらに進化してるという。なるほど、はい、本当だ。裏見たらニットジャージだですね。やっぱり軽い。本当ですか。うん、コーデュロイじゃないじゃないですね。いや、いいですよ。かっこいい。ちょっと締めちゃってもいいですか。もちろんです。ダブルなのね。いや、これね、締めても、うん、本当にニットです。むちゃくちゃ楽です。ニットでもスタンドブルゾンってやっぱり男の定番としてあるじゃないですか。そうだね。それをよりエレガントにさせて、させた、うん、もう本当にニットブルゾンって言っていいですかね、これね。いや、いいんじゃない、はい、エレガントはエレガントでしっかり楽しみたい時代が来たかなと思ってる一方で、はい、まあ、いつもなんかこう薄手のジャケットを羽織ってただなんか仕事するっていうのもつまんない、うんうん、会食もあの積極的にこういうアウターを着て、はいはい、ジャケット代わりに、はい、っていうのがマイトレンドでもあるのよ。だからこれはまさに今の僕の気分だね。いやー、よかったです。ジャケット代わりに羽織れるエレガントなアウター、うんうん、なるほど。コーデュロイに着目して、はい、でもコーデュロイの辛さを吹っ飛ばしてる。吹っ飛ばしてます。いいとこだけ拾ったっていうね、はい、意外だったけどジャブスっぽいね。そうですね、目線がね、はい、うん、しかもこれ誰でも着れるような上品さがあるし、ね、そうですね、ね、アウターで白ってやっぱ冬は絶対映えるんで。めちゃくちゃ映えます。言ったって白はーって人いるけど、はい、これだったら絶対着れるよ、ね、絶対着れます。いいと思います、はい、で、はい、一応カラー展開が、カーキ、うん、これもしゃれてますね。いいね、これもカーキも本当に大人見えするか、うん、ミリタリーミリタリーに寄っちゃうか寄っちゃうかね、はい、それはそれで楽しいんだけどね、はい、やっぱりあの上品でいいんじゃないですか、うん、このカーキはいいと思います、はい、で、キャメル、まあ、これはもう代表的なコーデュロイといえばの色ですよね、はい、ブラックデニムあたりを合わせてね、うん、いいですね。黒いスリッパを履いて、はい、いや、いいと思います。黒いニット着て、はい、いいんじゃないですか、うん、はい、で、ブラックブラック、はい、うん、革もいろんな生地物ももちろんあるけど天然とも河川とも違う魅力があるね。やっぱりこの表情がいいね。そうですね、見てこなかった表情ありますね、うん、ね、はい、で、まあ、ちょっと一個ずつ戸賀さんに、はい、あの着ていただきたいんですけど、はい、おすすめのコーディネートがありまして、はいはい、パンツブランドのジャブスアルキビオなんでいろいろなスラックスあるんですけども、もうちょっとドレスっぽいパンツを合わせたくて、おこれをスラックスで
履こうと。戸賀さん去年3本買いしてもらったインコテックスがあるじゃないですか。ビアルベッチュ。ビアルベッチュの、はい、それで合わせたらすごくこうお客さんに伝わりやすいんですけど、ね、で FEN さんにご提案したらいいですよいいですよどんどんやってくださいみたいな感じでめちゃくちゃ心が広いジャブスアルキビオさんの承諾を得たんで、うん、ちょっと着てみて。あ、OK、ですか。着させてください、はいはい、お疲れ様です。はい、着替えました、はい、インコですね。インコですね、ビアルベッチュです。はい、はい、なのでこれにまずカーキ着てみましょうか。そうね、はい、いやこのきれいめパンツにどうすか。いや、いいですよ戸川さん、かっこいいです。バッチリじゃない、うん、ね、カーキって言ってもや優しいっすね。ね、うん、全くカーキじゃないカーキだね。そうっすね、うん、なんかなんとかグリーンってつけたいですね。そうね納車した僕のダカールのシェイドグリーンに似てるね。めっちゃ合う、うん、いいかも。超上品です、うん、多分これカーキとはいい表現してますけどカーキがちょっとなっていう人でも絶対着れますね。そうね、はい、これは初めてのカーキになる人もいるね。 いいですね、ね、うん、しかも本当にこれでいい店行っても全然やんちゃな感じしないもんね。全然しないです、上品です、ね、すごいな。いいんじゃないですか、はい、続いて、はい、ザ・コーディロイと言われるカラーなんですけど、まあ、コーディロイ風ですからね。ご感想いただけたらと思います、はい、まあ、これは誰でも似合っちゃうやつでしょ、うん、これはそうっすね、誰でもいけます ね、めちゃくちゃ今っぽくて誰でも本当に似合う、一番近道できる。あー、いいっすね、ね、そうっすね、うん、かっこいいな。今日はグレー系だけどブラックもいいし、うん、ブラックデニムとか ね合わせてほしいですね。で茶色のスウェードの靴合わせてもね。そうっすね、なんかすごくこう渋めで。あ、そう考えるとリブが効いてるかもしれない、ね、そうね、はい、確かにブラウンの革靴とか合わせたらかっこいいっす ね、じゃあ最後にちょっと黒着てみましょうか、はい、どうですか。いや、いいです。まあこれはね、うん、なんか黒なのにすごく新鮮に見えますよね、はい、特に冬場は黒着るけど、はい、河川でもない、もちろんレザーじゃない、コーディロイ調のいいところをうまく出せてるね。出せてますし、ね、すごくなんかこうオーラもあるし、はい、といってこうやらしい感じがしないもんね、うん、しないです。コーディロイ着てる人で悪い人っていないイメージだよねだからいいですね、そういういいとこだけしっかり取ってるよ、ね、はい、そうですね、うん、し戸賀さんが着てるとベルベットに見えます。お来たよそこであんまりうなずくとね、なんか見てる人にこういろいろ言えられそうだけど、ね、だけど確かにそういう感じある、ね、超高く見えます。お高くってでもこれ高いんでしょ。いや、それがですね、うん、実は、39,600円です。4万、税込みで4万切ってんの。税込みで4万切ってます。マジ、はい、これ橋本さん値段間違えたんじゃんこれジャブスアルキビオさんパンツとの値段のバランス的にはどうなんだろうかぐらい本当ですよ、ね、破壊された価格だよ、ね、いや、めちゃくちゃ破格です。まあ、もちろんジャブスアルキビオなんでお洗濯、ご自宅でお洗濯もできる。洗える、洗えます。やばいね。やばいですよ。よく着たい色と、うん、まあ、この冬ちょっと白挑戦しようかな、カーキやってみようかなって、うん、どっちもいけるよね。どっちもいけますね。2つ買った値段より高いイメージだもんねそうですね、確かに正直、うん、まあこんだけね、円安で、はい、本当いろんなもんがガーンと上がってる中でね、やっぱり値段間違えたんじゃないかなって感じがするけど、はい、素晴らしい。いや、素晴らしいですね、うん、ということで戸賀さん、今年大注目のね、うん、ブルゾンご紹介させていただいたんですけども、うん、もう一個だけね、戸賀さんに着ていただきたいのがあるので、はい、さっきからちょっとちらちら見えてたかもしれないですけど、ちょっと着ていただいて、ね、はい、ご感想、はいはい、いただきたい。着させてください。はい、はい、お疲れ様です。これもいい。かっこいいですね。めちゃくちゃかっこよくない、これめっちゃかっこいいです。やば、人工スウェード、人工スウェードなのに4方向ストレッチ、はい、やばい、めちゃくちゃいいです ね、 ね、これも絶対買わなきゃいけないですね絶対買わない、まあ、特に戸賀さんはもう白の伝道師でもあり、もうベージュの伝道師って言っていいんじゃないですか。ありがとうございます、はい、やっぱりそのゴールドも効いてますね。ゴールドパーツ使ってるわけだね、
今日の戸賀さんの腕時計ともめちゃくちゃマッチしてますよ、ね、確かに。この形は去年戸賀さんに来ていただいた白のシンセティックレザーのセットアップの素材違いなので、あ、まあ、今回はこれを買い足しという形で皆さんにご紹介したい。そうなりますね、はい、ちょっとやっぱレベルが何個か上がりました。いや、かなり上がったね、うん、去年買ったねそのエコレーザー、はい、あれはもちろん今年もガンガン履くけど、はい、こっちはストレッチがだいぶ効いてる。あ、本当ですか、うん、いや、ね、本当になんて言うんだろう、まとってる感じ。へ、この素材もすごいね、うん、本当にいい感じですよ。テロッとした落ち感が、ね、はい、これは洗えんの？洗えます。マジか洗えちゃう。洗えちゃいます。もう僕らの煩悩を全部叶えてくれてる、ね、叶えてます、ね、はい、でパンツはマサッチョと全く一緒。マサッチョ、はい、じゃあジャブスゴールドになるわけだね。そうですね、ジャブスゴールドのラインで。なるほど、はい、展開させていただいてます。でもちろんこれパンツ単体、はい、アウター単体でいいわけだもんね。もう全然いけますね、まあ、今回先ほど着ていただいたコーディロイ風のブルゾンと、うん、このスウェードのセットアップを、うん、ちょっと戸賀さんにどうしても着てほしいという。いやいや、これはお願いしますありがとうございます。いつもの、はい、オフィスだけで、まあ、研修いるんでもう自動的に、はい、やってくれてると思うんですけど。そうですね、はい、今日もいい商品見ていただいたんですけど、もう一個だけ戸賀さんに見てほしいのがあるので、うん、あのまた別日で、はい、スケジュールもらってるんで、そこでご紹介させていただきたいんですけども、はい、今回のちょっとアイテム簡単にご感想いただけたらと思うんですけど、まあ、ジャブス新作入ったって聞いていつも思うのは何やってくんだろうかっていうね、いい言い方じゃないけど突拍子もないことやるからコーディオイ風もむちゃくちゃ面白いと思うし、うん、コスパ半端ないし。そうですね。でこの人工スウェード、うん、人工スウェードはいろいろ僕も正直試したし、うん、まあ、だけどどうしても安っぽくなっちゃったり、うん、なるほど、着心地がいまいちだったり、うん、これ着心地もいいし洗えるし、はい、洗えます。文句なしでしょ。ありがとうございます。刺さったベスト10とかにがあったら、はい、まあ、これは堂々1位に入れたいから。本当ですか、うん、それぐらいいいと思う。いや、それは超太鼓判ですね、ね、はい、去年のエコレザーが俺の中じゃかなり上位だったのを同じブランドがそれを超えてくるって、ね、すごいですね本当に、はい、ね、それがやっぱりジャブス・アルキビオが進化系と言われている理由かもしれないですね。そうだね、はい、戸賀さん、はい、お忙しいところどうもありがとうございました。楽しかったです、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。チャンネル登録はこちら、おすすめ動画はこちらです。